はい。皆様こんにちは、サソリゴムリです。聞くこと戦っていきます。前回ちょっとすっかり忘れてて、1パート1バトルにしようと思ったら普通に話しかけちゃった。あんた、青木戸のジジイに可愛がられてんだって？ジジイ、昔は強くていい男だった。今じゃ見る影もないだね。ポケモン図鑑作ってるようじゃダメだ。ポケモン戦わせるものさ。あそこ、あんたにも本当の戦いってものを教えてやる。というわけで、昔のちょっと、なんかライバルやったかもしれない系のやつ。ゲンガー。キノコの奉仕。早い、ナイトヘッド。早すぎる。とりあえずナイトヘッドをカバーしたらキノコの奉仕を当てて、美味しい水で回復。よし。寝てる間に、吸血。何？起き上がった。早すぎる。威力。うわぁ、めんどくさいわ、こいつ。うわぁ、めんどくさいわ、これ。これは大変めんどくさいぞ。吸血が全然効かへん。チュンって効く。チュンって効く。これは参ったな。普通に特殊系の攻撃で攻めた方が強そうな感じしてきた。これはめんどくさい。うわ、めんどくさい。うわ、めんどくさい。何回しゃんなあかんねん、これ。ナイトヘッドが効いてくる。てて、56ダメージは痛いぞ、マジで。キノコの帽子が効くとはいえ。いや、ゴースト毒対策に虫タイプのポケモン育ててたのに、全然やん。この初代のポケモンで虫タイプのタイプ1はだって一番強いのこの吸血やん。弱えんだわ、これが。恐ろしいぐらいに弱い。これ、PP 足りへんぞ、マジで。OK、吸収になった。ナイス。あと3回ぐらい吸血シャンなのか。最悪4回。寝ろ寝てろ。エミシェ。これはちょっと中丁場になるわ。このパート長いぞ。OK! 1人。こりゃ3分かかって1体目。ゴルバット。早いぞ、あいつ。早いな。めちゃくちゃ早い。溶けろ、混乱。やめろ。そう、一体に何分かかんの。うわ、これはめんどくさいわ。変えよ、ポケモンも。のピッカー、ゴルバッターも雷で沈めてくれ。いけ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 、オッケー。雷強い。いらいらいら、成長いらん。特殊1段階だ。いらんて。ゴースト。どうせまたあれやろ、ゴーストも。絶対時間かかんねやろ。もういいよ、クイーンで戦おう。クイーン。あ、や、間違えた。のしかかってしもうた。でも催眠術やからよかった。よくはないけど。いや、長丁場やな、キクゴ。めんどくさいわ。特殊しか聞こえへんからな。のしかかりはあったらへんよ、まずそもそもの話で。急所に当たることないから、その固定ダメージ。波乗り。寝てない人間、人間じゃないや、寝てないポケモンに夢食いとは間抜け目。どこまで効く？ OK、OK。そんなに効かへんらしいな。効きますね、催眠術。非
非常にめんどくさいことすんな。笛吹きまくらんなあかんやんけ。うわー、もうめんどくさいこいつ。俺も怪しい光じゃ。そして波乗り。うわ、めちゃくちゃめんどくさいことしようやん。あいつ蛇にらみをされるのが一番だる。蛇にらみはだる。妖怪生きて防御力落とされるのは別に。やばいな、カンナも芝も3分ちょっとで終わってるはずやん。キクコめちゃくちゃめんどくさい。ポケモン構成がいいな、あいつ。あぶねえ。いけるかこれ。やばい、それはやばい。回復の追記でとかんと60ってナイフとヘッド一発で即死やん。うわ、ターンごとに得意の威力が上がっていくやつやんけ。怪しい光、怪しい光決めつけて12。うわ、効く。なんでも直しがないからもう2回復の薬使うしかない。めんどくせえ。してみない。はい。毒毒遅延とかも最近の環境やん。痛い痛い痛い、これはやばい。ちなみに毒も回復した。めんどくさこいつマジで。すんねん。うわ、遅延プラスアルファでしよったこいつ。めんどくさー、死んでくれー、倒れてくれー。よし、あー怖い。よし終わった。3人目。ほほう、大したもんだよ。あんたの勝ちだ。ジジイが目をつけるだけのことはある。もうこれ以上私が言うことはない。次の部屋に進みな。渡るか。冷凍ビーム乱発やろ、こんなの。よし。それじゃあここまでのご視聴ありがとうございました。また次回。では。今回の動画はいかがでしたでしょうか。面白かったですかね。もし面白かったならばチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた別の機会でお会いしましょう。それでは。